今日の漢字分解は、始めるです。女の人と、やと、口で、始めるです。次に、この漢字の言葉です。始める、始める、始まる、始まる。開始、開始。最後に、漢字の書き順です。今日は、この漢字について勉強しました。お疲れ様でした。